こんにちは。考える犬ご飯の吉田です。今回の動画は鶏のひき肉のチャーハンを作ります。使用する肉は鶏胸肉のミンチですが、今回はスーパーでたまたま鶏の部位ごとにもも肉ミンチやささみミンチと分類がされていたので、一番値段の安い胸肉にしましたが、普通はいろいろな部位を合わせた一般的な鶏のひき肉を使用するのがいいと思います。鶏のひき肉は高タンパク低カロリーで免疫力アップの効果もあり、犬ご飯の食材として非常に優秀です。それではこの後鶏のひき肉のチャーハンを作っていきます。今回は鶏ひき肉のチャーハンを作っていきます。材料は鶏胸肉ミンチが1パック、カット野菜が1袋、白ご飯が適量、卵が1個、牛脂が1個です。
これが今日の夜ご飯です。このお皿2つが明日の朝と夜の分で冷蔵庫で保管します。残りのパックが冷凍用です。今回は3日分を作る予定でしたが、全部で7個なので3日分プラス1個になりました。